どうも、東北キリタンです。今日も元気に都市開発やっていきます。前回の続きからなんですが、小学校を2つと高校を1つ建てました。そこの落書き失敗してたので報告だけ。道路整備してスペースが余ったところに高校を作ってみました。こんな感じ。ちょっと殺風景だったので装飾を少し置いてます。早速通ってますね。なぜか犬連れてますが、そんな感じで始めていきましょう。1万人を突破したことですし、視聴所みたいなの欲しいですよね。ユニーク施設というのでいろいろ建てられるんですが、今回はマットで追加したものから市役所をこの辺りに作ることにしますね。円の範囲は地下を上げたりする効果があるようですが、全く意味ないですね。あはは、ちょうどいい感じに円があるのでここに作っちゃいましょう。ラウンドアバウトにつなげるのは良くないので別のルートからこんな感じで完成。せっかくなので名前もつけておきますよ。キリタンの家です。ここは私の家ということで、騒音うるさそうだけど住んであげることにしましょう。大通りスムーズに流れてますね。出前の交差点も混雑はなし。この辺の道路も大通りにしてしまいますか。いびつになってるので引き直しますね。結局いびつになったけど、まあいいか。この先まで大通りにアップグレードします。これでよし。バス路線増やしておこうかな。お姉ちゃん商店街からのルートを作っておきましょう。遠回りしないといけないからちょっとアクセス微妙ですね。とりあえずバスだけ通して後から考えます。産業需要が伸びてきたので拡張します。あれ、何かマークが。販売する店舗が足りないですか。商業区が少ないのかな。でも需要ないし、こういう時は貨物駅作って外に運べるようにしたらいいのかな。土地を拡張すれば線路はあるけどちょっと遠いかな。どうするか迷いつつ時間を進めてたら住宅需要が増えてますね。上の方の土地を購入して住宅地区を作ります。この辺に高密度住宅を作る感じで。ラウンドアバウトから入りやすいように、私の家にもつないでおきましょう。うん、バッチリ。変な区画になりました。まあいいでしょう、適当で。完成。思ってたのと違うけど、できるだけ土地を有効に使おうと思ったらおかしなことになりました。一応地区の設定もしておきますか。名前は
上級国民の街でスラム街との格差が問題になりそうですね。あはは。あ、ゴミ問題はまだ解決してませんね。少し余裕ができたので焼却炉増やしておきましょう。あ、お姉ちゃん商業区の廃墟なくなってますね。高校を作ったことで解決したみたいです。今度は消費者が足りないとか言ってますね。こっちの住宅地からの路線を作っておきましょう。右回りでもう路線を引くのは慣れました。あれ、何か変だな。この辺り余計な大回りしてるみたい。入り口の道路が変な感じですね。ちょっと作り直しますよ。これでどうかな。大丈夫そうですね。完成。バスは使われてるかな。利用者は一つのバス停だけ多いですね。まあそれなりに稼働するでしょう。目立つ問題もなく順調に発展してるみたいです。水が不足してますね。人口も増えてます。消費者不足が目立ってきましたね。バスだけでは交通アクセス足りないかな。あ、水辺をぐるっと道路で通したらいいですね。何か変だなって思ってたんですよね。ここから道を通す予定だったのを忘れてました。完全に計画通りですよ。完成。何かすっきりしないけど、まあいいでしょう。またゴミ焼却炉増やしておきますか。ちょっと道路も増やしておきましょう。OK。商店街の廃墟が目立ってきました。消費者不足。他にも交通機関作らないといけないかな。商業区がどっちも廃墟だらけだな。死体もありますね。お墓増やしますか。この辺に置けないかな。あ、大都市になりました。ちょうど火葬場が作れるようになりましたね。お墓の埋葬に余裕はあるんですが、一応作っておきますか。ついでにこの辺も地区設定してみましょう。ゴミと死体をこの辺りにまとめます。渋滞になりそうだし、やめた方がいいですけどね。名前は、そうですね。ゴミも人も、すべてここに帰るわけですし、ある意味天国、ということで。産業需要高いですね。作っても商品売れないけど、一応拡張しておきます。もうスペースがあまりないけど、とりあえずこんな感じで。上級国民の街に犯罪マークが出てますね。高級住宅街を狙った犯行、スラム街の人たちがやったのかな。少しくらい多めに見てもいいけど、廃墟になられても困るし、警察署作ってあげますか。これでよし。
こっちにも作っておくかな。あ、商業需要増えてますね。道路増やして拡張していきましょう。ちょっと無駄なスペースが多いですね。引き直します。高密度商業、このくらいで。完成。あ、電気が足りないマーク。拡張した分足りなくなってますね。あ、水力発電、作ってみようかな。できそうな川はこの辺かな。この川にダムを作って、溢れてひどいことになる気もするけど、まあいいや、試してみましょう。何事もチャレンジですよね。あ、作れそう。できました。あとは水が溜まるのを待てばいいのかな。溜まってる。というか溢れそう。あ、発電が始まりましたよ。そしてやっぱり溢れてますよ。ひどいことしますね。あはは。240MW、結構発電量大きいですね。石油が120だったから2倍ですか。水の力ってすごいんですね。少しくらい氾濫しても仕方ないですね。なんてね、冗談ですよ。私は市民思いの王様なので、堤防つけてあげますね。決壊しないといいですね。あ、そんなことより、壮大な都市になりましたよ。19000人、どんどん成長してますね。あ、堤防設置続けます。もう水引いてて、大丈夫な気もしますが。完成です。あ、電力 288MW に増えてますね。これでしばらく電力は大丈夫そうですね。え、維持費こんなに高いんですか。川の水利用してるからタダだと思ってたのに。多少かかるとしても石油発電より安いと思ってました。世の中甘くないんですね。まあ市民の皆さん、頑張って維持費払ってくださいね。またゴミ焼却増やします。ゴミ出しすぎですね。条例でゴミ出し禁止とかできないかな。ちょっとスペースもったいないので道路引き直します。2つくらい必要ですね。まあでもそろそろ資金に余裕できてきたので、集積場をなくして焼却炉だけにしようかな。もう一つ追加と。あ、この道路渋滞してますね。こんな感じにすれば渋滞しないとかドヤ顔で作ってたのに。なってしまったものは仕方ないので対策していきます。とりあえず道路を大きくしてみますか。高速道路にしちゃいましょう。アップグレードで。通常はもっと大回りにしないとできないんですが、ファインロードアナーキーというモッドを使うことで強引にアップグレードです。これでどうでしょうか。産業区に行くところで渋滞してますね。この辺をなんとかしないとダメですね。産業区の外周を一方通行にするとかした方が良さそうですが、とりあえず道路を大きくして様子を見てみましょう。これでどうでしょうかね。なんとか大丈夫かな。また渋滞したら一方通行とか工夫します。その後も順調に発展し、焼却炉増やしたり、ここの渋滞は解消されなかったり、いろいろ
問題山積みですが、ダムのある町にまで発展したというところで、順調に発展してる雰囲気を出しつつ、今回はここまでです。最後までご視聴ありがとうございました。また見てくださいね。